今週疲れたから外食にしない？ウーバーイーツでいいんじゃない？いや、天気いいし外で食べよはい、お待たせ。あ、リスだ。ポテト欲しいのかな。う。かわいい。動物さんにあげちゃダメなんだよ。可愛いけどダメです。ゆったり楽しみたいなら Uber Eats でいいんじゃない？オープンした店行ってみる？花粉ひどそうだし、ウーバーイーツでいいんじゃない？大丈夫っしょ。素敵。花粉の季節もウーバーイーツでいいんじゃない？